はい、ということでどうも、人形 YouTube 千本達成記念、第5弾になります。今日はですね、まあこれ割と比較的最初の方にアップした、人形のオリジナルナンバー、まあ玄武会という、まあ地元のですね、FM、今みたいにコミュニティの FM、小さいミニ FM じゃなくて、まあ岩手県の、FM 岩手っていうところのイメージソングをね、多分30年ぐらい、27年ぐらい前に作ったんですけども、まあ、中学校2年の終わりかな、で3年の時にそのイメージ曲コンテストっていうのがあって、まあ、それに応募したら一応ねグランプリ的なのをいただいて、でそれで当時この曲は仙台の、まあ、某ヤマハあその、そういうところで FX1 というねエレクトーンを使ってレコーディングをしたという、まあでその、ね、何年かで、そしてまあ5年ぐらい使われたのかな当時 FM で、まあ、そういうジングル的なサウンドだったんですが、まあこれ玄武会っていうのは当時の戦隊もののね宇宙刑事確かギャバンだったかな、まあ戦隊ゴレンジャー系のやつだったかちょっと忘れる、それで玄武会に引きずり込めとかっていう。そういう有名なフレーズがあったんです。そこからちょっとフレーズだけ、フレーズっていうかその玄武会というその幻想の夢の世界、まあ、そういうふうなのをイメージするサウンドを作ったのがこの曲です。まあちょっと弾いてみましょう。まあ16ビートのねちょっとこうシャレオツな感じが、まあ、解雇ですけどもちょっと特徴になってます。
という感じの、まあ、ゲーム会という感じの、まあ、これあれですね、ロッキーによりますね。チャララ系とかアルペジオ系これどっから引っ張ってきたのかちょっと記憶にちょっと定かじゃないですけど、まあ、次のエレクトーンのアカンプでこういうのを割と私的には出てきてほしいなっていう、普通の今シンセでも当たり前ついてますけどね、こういうのいいかな、こういうのはなんていうのかな、オートアルペジオっていうんですか、まあ、それが欲しいなっていう私の願望があります。なんかもう弾かなくても弾いてる感じになってる感じがね、こうすごくいい感じだと思ってます。ということで、陣形アレンジ千本ノック、第5弾はゲーム会ということでありがとうございました。ごきげんよう。